皆さん、こんにちは。ひろしです。メルセデス・ベンツ SLK350 は8年前から持病を持っております。それはバリアルーフの閉める場合、三角窓でガラスとゴムとの摩擦音が発生します。ガガガガという音です。柳瀬の徳島支店に相談しましたが、これは治らないということです。やむを得ないですね。修理が大変らしいです。この指さしてるとこのゴムとガラスの摩擦でイオンがします。朝は気温が低いですね。30度になってないので、イオンはしません。やっぱり欧米のゴム部品は劣化が激しいですね。一時しのぎですが、シリコングリスメイトとゴムプロテタントを使用して、ちょっとでも摩擦音を低くするようにメンテをしております。本当に一時しのぎで、2日目にはもうその効果はありません。相変わらず音が出ます。塗る前のイオンはこんな音がします。
メンテした後はやはり音は低くなっておりますが、次の日になればまた元通り大きな音がします。